とさ、めっちゃ気になってんて。外れる。知ってる、これ、どっか一個飛んでます。閉まらん。そう、閉める金具は吹っ飛んでますね。あ、それはしゃねえな。不良品じゃねえか。うんちげえよ。吹っ飛ばしたんだよ。ピッてやったらピューンだぜ。ピューン。そろそろハーヘイのタイヤも飛んでくやろ。そう飛んでっちゃ困るやん。ふざけた幅のタイヤ履きやがって。そう、サイズ間違ってないんで。違ってねえよ。純正ビチビチなんだよ。ブカブカのパンツ上げやがって。何言ってんの。そんな鬼のパンツやねえやん。鬼のパンツ。バイ